さあ登場してまいりました。2月の KOK トーナメント日本武道館でダン・ヘンダーソンに準決勝で敗れていますアントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。しかしその実力は誰もが認めてますよね。そうですね、あの今年のですね、あのブラジル世界選手権でも活躍が期待されたんですけども、はいはい、その、 あの大会決定までですね、この試合に照準を合わせてきたということですからね。あ、そうですか、はい、その意気込みをこの高坂さんでぶつけることが発揮することができるでしょうか。レフェリーのチェックを受けています。あの先ほどのジェレミー・ホーンを判定で下したこともあります、このアントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。さあリングインです。高坂が望んでいた相手です、アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。変わった顔ですね、あの道着をちょっとアレンジしたような。ああ、そうなんですか、そうですよね、珍しいですね。赤坂より高坂が戦います。高坂剛です。もう最近はほとんどアメリカの人っていう感じですからね。そうですね、まあ、そのいろんな試合経験するんですけども、あのブラジルアンジューズのトップファイターと戦うのこれが初めてですからね。こういう意味の注目ですよね。前々からノゲイラとは戦いたいと剛、本当に今日は楽しみなんですよと言っていました。高坂剛です。日本との試合は昨年の12月ギルバート・アイボルに敗れた試合があるんですが、それ以来の試合ということになります。高坂剛、しまった、いい表情をしています。天井を見上げて、そして精神を集中してリングに向かいます。高坂剛です。大学生にラウンド日本勝負を行います。青コーナー121cm 177kg アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。 KOK ベスト4です。アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。赤コーナー 182cm 102kg リングジャパン高坂剛。久しぶりに日本で戦います高坂剛。さあ第5試合です。ここからいよいよリングスジャパンの選手が登場してまいります、高坂対アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。これは高坂が望んで生まれたカードでもあります。さあ試合再開開始です。山本さん、はい、あの高坂選手帰ってきて何か会話、おっといいクロスを払ってきました。何か話しました。そうですね、なんか今調子いいみたいですね。あのハワイで、あのアメリカの方ですか、試合やってみて2つ勝ちましたからね、感触を掴んできたみたいで。ああそうですか、そういうブランクの分は、うん、なんか感じさせないっていうか、自分でも調子いいって言ってましたね。ああそうですか、この辺は柔道出身らしい高坂の動きであります。おっと右、そうです、パンチがあります。最初に熊子さん、はい、まず一歩入れたのが高坂でしたね。右のクロス気味のパンチだったんですけども、はい、ノゲイラはですね、あの試合前にあの高坂はまず大した打撃を持ってないと、でグラウンドで言えば僕の自分の方が上だというのも絶対的な自信を覗かせましたけどね。あそうなんですか、高坂は本当にこの試合を楽しみにしておりまして、本当に面白い試合かつまんない試合になるので、どっちかだと思いますと、本当そう言ってましたね。どういう意味なんですかというと、その面白い方はですね、お互いにやることが分かりますから、裏のかき合い、かき合いという素晴らしい展開。ちょっと切れてますね、高坂の、右のところ。あ、本当そうですね。切れてますね。あ、先ほど接近戦で右のパンチを出したんですね、ノゲイラ。それで切れたんですね。高坂選手、切れやすいですからね、あの部分。確かにね、はい、かつても切ったことありますね。でつまらない展開というのは全く僕がやることが全部できないという展開ですと言っていましたが、さあ今日はどういう展開になりますでしょうか。山本さん、これはどういう形ですか。そうだ、あと結構わざと取らしたのか、ここからまた TK シード持っていくと思うんですよね。ほうほうほう、と今わざと取らしたと思うんですよ。 TK シード、まあ、挟み込んでひっくり返すという技なんですけれども、さあ体を密着させてきます。
あの KOK トーナメントの話になればですね、はい、あのブラジルではですね、あのヘンダソンと、ノゲラの試合なんですけども、あれはノゲラの勝ちじゃないかと、もう言ってもノゲラ優勝したと、ブラジルではそういう評価なんですね。いやそういう話ずいぶん聞きましたよ、はい、あの日本のテレビご覧になってた方でもやっぱりあれそうかなというね、両方の向きがあったようですけれども、ババロとノゲラやればノゲラ勝っただろうと、いう評価なんですね、はい、実力ナンバーワンとも言われていますが、まあ、このリングスのマットでそれを発揮できなければ多くの日本のファンはそれを支持しません。さあこの高坂相手に高坂これやるとちょっと出血はあそんなひどくないようですね。そうですね止まってくるですね、あ止まってますね、さあおっと簡単に起こしました。これ見た感じあの山本さん野毛がパワーもあるんでしょうね、はい、海内力と言いましょうね。そうですね107キロですか、今回107キロそうですね、前回来て105キロだったんでちょっと体重増やしてますね。 107.7 キロですね、正確にはね、ちょっとあの膝の方を手術したと聞いたんで、おうほうほう、 どうなんですかね、これおっと あとはサポーターしてるわけでもないですもんね、あのパッドですからね、まあ、悪いところ取ったんで良くなったと思うんですけど、マウントの状態になっています。あのノゲイラはですね、ずっと所属してたあのパスバリドゥードからちょっと離れた形になって、はい、あのブラジリアントップチームっていうですね、はい、あのブラジリアンの呪術のですね、もうトップファイターだけが集まったチームがあるんですけども、はい、そのチームに入ったんですよ。で本当にもうブラジルのトップ戦呪術のトップ選手だけがもう練習してる、ジムで練習してるんですよね。やっぱり人数も少ないんですか、そのグループというのは。そうですね、はい。選ばれた人間がそこに入るんでしょうけれども、そのうちの一人アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ、あ完全にこれコントロールされてるんですよね。あ今足取りです足これから足取りです 足これから足取りですか。あ体変えました、お返した、さあ高坂が上になりました。この辺り高坂チャンスを待っていました。さあこれからどうするか、上になってる状態から相手力どんどん使わせた方がいい、相手どんどん力使わせた方がいい。山さん今いい形で上になりましたね、おっとノゲイラ持ってます。さあこの辺りが高坂が言っていた面白い展開なんでしょうか。まあ多分さっきまあ様子見てたと思うんですよね、はいはい、なるほど、 TK コールが起こっています。そうなんですよね、あの熊久保さん、あの、はい、こうではアメリカでは TK と紹介されてますもんね、はい、今日まあ地元なんでね、お母ちゃんも来てるんじゃないですか、ね、あそうでしょうね、あちょっとカットのところをタイムでチェックするようですね。それほど大きなカットではないのでね、それほどじゃないと思うんですけども、はい、アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ、あの、ま、あのチームを変えたということですが、分かりませんが最近まではあのフロリダを拠点にしてたんですよね、はい、あのブラジルじゃなくてアメリカのフロリダ、まあ、そのブラジルのトップチームもですね、アメリカの方の道場もあるんで、その両方でという形ですね。なるほど、最近まではあのブラジルで練習してます。はい、タックルは切りました、高坂。うまいですね、切り返しが。おお、それでも行きます。はい、そうそうそう。コーナーまで押し込まれた格好になりました。体重だけかけてる。高坂落ち着いています。まもなく5分。いや、本当にこの2人はあのグランドにかけては、本当天下一品ですからね。そうですね。5分です、5分。5分経過ね、5分経過、呼吸を整えています、はい、回せる、もういいわけですね、行きましたね、さあ上になった、あいや、よし、殴って体をかわしました、殴っていや、上を譲りません、あー、ショット取られたか、ガード腕を取りに行きます、ノゲイラ、アクションマウント取ってくるか、左の足を取っています、下から高坂です、おーっと、しかしあの高坂選手はシザーズもそうですけど、いろんなこう下からの解説が編み出しますよね、先ほどのひっくり返し方とかですね、山本さんは先ほど新しいシザーズを見せると言ってましたけど、僕も見てないですね、まだ、あそうなんですか、まあ、わざとこういうふうにポジション取らせて下からあの手をすくって足をすくって持っていくっていうのは結構パターンで持ってますので、だからポジション連携をわざと取らせてるってなりますよね。やっぱり足関節狙ってるんじゃないですかね。あそうですか、ここからどういう形で下に持っていくんでしょうか。6分半の6分半跳ね上げます、6
展開がやっぱりあのこの2人もどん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 膠着というのがないようですね。そうですね、動いてますね。グラウンドの状態でいろいろなバリエーションを両者が持っているようです。高坂これ自分で動いてポジション今作りましたね。こんな感じになっています。腕を取りに行きますが、首と肩を回されてきました。スープできそうですね。中に潜り込んでいきますが、足取れますね。足取れますか。絡んでみます。あ、腕をバックを打った。足取り損ないました。しかしもうこのようにガブってる状態になっています。もう今度は腕を取り合いのカーッと足取られています。足食らいついてきました。あとは三角締めになってますね。三角締めですね。おあ、そうですね、三角ですね。あ、結構これも得意なんですね、この状態からの三角が。そうですね。随分やっぱり余裕を感じさせます。あのこの新ルールはですね、はい、コースがすごい研究してますからね。いわゆるこの KOK ルール。そうですね、はい、あのこうすればいいみたいな、ちょっとテクニック的なものとですね、あとまあスタミナ配分的なものとかですね、戦い方、あらゆることを研究してますからね。あの7月の15日ユタ州で行われたリングスの USA のトーナメントで、あの加藤のインタビューで自分でやってるこれがリングスのスタイルなんだと、はい、英語でアピールしてましたからね。それだけの自信を持っての戦いっぷりです。アームロック向こうはもうほとんど深く入ってますので、これをテコに、あ、起こそうとしたんですが回られてしまいました。あ、しかしロデオのように自分のポジションを譲りません。上になってます、なってますが、両者とも荒くなってきています。初めてこういう綺麗な両者が上になってガードになったという形になりました。強いパンチですね。三角空がね、三角9分に近くなってきています。第1ラウンドあっという間に過ぎていきます。これで膝を立てようとしています。ノゲイラはあの十字架三角ですね、やってるの十字固めか三角締め、はい、まあ、もちろん小坂選手 も重々承知ですからね、はい、まだかかることはないと思うんですけど、ね、腕を畳んでいます。小坂胴には完全に回されています。ガードに入られています。さあ、おっと、時間がほとんどなくなってきました。第1ラウンド、あるいはこの状態のままゴンが鳴るかもしれません。そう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 、あ、攻めます。嫌がってますね。ああいうボディパンチも数を打てばですね、嫌ですからね、やっぱり相手にとって、うん、大丈夫、時間少ない、残り時間少ないから大丈夫、まもなくゴングです。大丈夫だよ、抜けたか。大丈夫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 、第1ラウンド終了です。熊久保さん、どうでした第1ラウンド。そうですね、うーん、難しいですね、このラウンドは非常に。ちょっと差がつけられないんですよね、さあ、改めて第2ラウンドです。タックルは潰しました。おーっと、腕抜いた。また入れ替えてくるから、体入れ替えてくるよ。今年はバランスは崩れておりません。なんとかこらえた高坂。あ、なんかちょっと痛めましたね、足首。なんか今痛そうな、ね、表情しましたね、足首ですかね。足首ちょっとわかんないですけどね、まあ、だ大丈夫ですね。今の強引の突進をちょっと受けようとしたんですけれども、ちょっと崩しバランス崩れてたんですが、その時やったのかもしれません。
あこれノゲイラのポイント取りに行きましたね。これ自分の優勢点を印象付けるためです。そうですね、この状態ずっと続けようと、とにかくもうタックルテグダンドって上取ってパンチでも点数稼ぐって感じですね。なるほどなるほど。あ5分これやつもりですかね。そうですね、まあ、1ラウンドやっぱり決まってね、取れてないっていうのはやっぱり決定的もないんで、なるほど。コースがひょっとしたらなんかどっか痛むかもしれないです ね。あの普通の表情はね、今までなかったですもんね。動きが止まってしまったんで、抑えてます。またずっとこれやるつもりですね、これね。そうですね、パンチ出したらだったらブレイクで足りないですからね。大阪は様子を見てるのか、あるいはどうしようとしてるのか、タイミングが分かってるんでしょうか。それが少しずつスタミナを奪おうということですね。お足が引きますね。足十字いきますね。足ですか。足さあ足を取る十字だ。膝十字取れませんでした。しかし上になってます。ここで踏ん張りが効くのか。先ほどの苦痛は痛めて苦痛ではないんでしょうか。パスカしましたね今選手。また取れますね。まだまだ続いてる。三角に来ました。三角に来ましたね。ノゲイラが三角に来ていますが、もう一回同じよう、今度は上になりました。高坂が上になっています。さあ今度は高坂がポイントを跳ね返す、挽回する番です。これはいい攻防ですよ、ね、同じ、ね、展開やってますね。もうこの辺はプラリランジュースの真骨頂ですね。ああいうふうに回るんですか、ね、もうあれでもうポイントになりますから、プラリランジュースの場合ひっくり返しましょう。山本さん、ノゲイラ簡単にやりましたけども、なかなかあれも難しいんでしょうね。そうですね、あれもう完全な重心下がってない時だったんですよね。ああいう簡単なポットっては、はあ、そのちょっとした隙を見つけてくるっていったんでしょうけども。さあ今度は高速の技の番です。ラスト2分というセコンドの声も飛んでいます。あ、確かにその通りです。高速も上になってます。もうこれもいいポジションを取って殴ってポイントを取り返すしかないですね。前半は取られてますので、これをキープしていくしかないですね。なるほど、はい、高坂はポジション作りに入りました。逆にパンチ打たせないですよね、今のゲーラーしたから。あの腕を取って、腕を取ってました、ね、サックが取れない。これパスガードですね、はい、足首、足が足首が取れませんでした。上になっています。あとおよそ1分です。なんか今高坂選手がすごく嬉しそうな表情をしてましたね。楽しいんでしょうね、多分ね。高坂選手の性格から言ってもこれは楽しんで戦っているんでしょう。もちろん息をつくことができない攻防でありますが、これ腕絡みにいけます、いけませんね。ねえ、結構抑え込まれています。これ伸ばすことができるかな。あ、できませんね。これちょっと殴りに行った方がいいですね、はい。そうですね、インパクトのあるパンチは欲しいですね。これパスが、はい、乗っていきます。あとこれでもいいですね、パンチいっちゃっても、ね、タイムアップです。これも判定になりました。前半のポイント、駒子さん取り返しました。ちょっと微妙ですね、難しいです ね、この判定難しいですよ、まあ、前半ちょっと結構殴られてましたんで、でまあ後半いいポジション取ったんですけど、手数が手数が少なかったっていう分で、山本さんやっぱり膝痛めたんですよ。膝ですね、膝やったんですね。もう勝った表情をしているのがノゲイラの方です。
まあ、ちょっと勝敗は分からないですけど、あの高坂選手は非常に満足したような表情を今ゴングの後で浮かべてましたね。そうですね、これだけグラウンドで戦えるとなかなかないですからね。やっぱり20対20ドロー。あー、1人ドローです。ジャッジ TJ トンプソン20対20ドロー。あー、これで引き分けになりますね。そうですね、できないですね。ジャッジ藤原20対19高坂剛、1対0で高坂剛選手の勝ちでございます。エジタルドローですね。ドロー、延長はないですからね。ドローです、ドローです。失礼いたしました。ジャッジの2人が指示しなければ勝ちはありません。これ結局1対0というドローになります。ちょっと惜しかったですね。はい、試合のペース自体はつかめてたんで、どこどうしたら勝てるなっていうのは大体頭の中でイメージできてたんですけど、ちょっと2ラウンドの最初のあたりでちょっと これはこいつがちょっと抜けちゃったみたいで、抜けちゃったのがちょっとよくわかんないけど、それからちょっと右足がちょっと使えなくなっちゃったんですね。だからまあ 50% ぐらいですね。はい、今日はちょっとまだいい点数自分自身に上げられないんでね。だからまあ完全に心から喜べないですけど、その自分の試合がある作れたという点でね、結果には全然納得してないけど、まあとりあえずこの次ちょっと期待してください。はい。